簡単ご飯、適当レシピ、さつまいも焼き。それでは、始まり、ポン。材料はこちらです。適当な分量ご用意ください。ブヒ。お鍋でお芋茹でて、それをフライパンで焼いて、さっとお塩を振ったら、はい、出来上がり。ご視聴ありがとうございます。それでは、まったねー。